戦乱の世を生き抜いた長岡ゆかりの武将直江兼続、その物語を夜空に描く天地人花火。本年2月に亡くなられた原作者久坂正史さんに感謝と哀悼の意を込めて、超大型タイガスターマイン天地人花火打ち上げ開始でございます。